どうも、ハイチーです。冒頭1分いただきありがとうございました。いかがだったでしょうか？さっさと終わんねえかなと。早送りしたいって思った方、多かったと思うんですけど、今回何が伝えたいかっていうとですね、これから、まあ、今受験生の方とか、まあ、受験生これからなる方もそうなんですけど、受験勉強していくとですね、まあ、あれも勉強しなきゃこれも勉強しなかと思うので、時間が足りないって思うことってやっぱ出てくる。すでに思ってる方いらっしゃると思うんですが、出てくるんですね。で、それプラス、休憩とか、まあ、勉強始める前とかもそうですけど、例えば YouTube を見てたりとか、歌を聴いてたりとか、漫画読んでたりした時に、10分でやめようと思ったのに、それが20分、30分、40分、50分、60分って、やべえみたいな経験あると思うんです。でね、その、今1分長かったですよね。でも多分好きな YouTuber さんの動画とか好きな歌とか漫画見てたら1分なんてあっという間なんですよ。ぜひ測ってください。あっという間に終わります。で、何が言いたいかっていうと、そのみんながまあ無駄にしてるって言い方は今回あえて使いますけど、10分休憩だと思ったのに伸びちゃった30分とかね、それ無駄にしてますよね。一応勉強時間にしたかったんだけど YouTube に使っちゃったわけだから、まあ、無駄にしてるということを言いますが、その時間あったら何ができたのっていうのをぜひ一回考えてほしいんです。今回1分でやりましたけど、本当は5分でやってほしくって、みんなぜひ5分間のタイマーつけて、英単語とか、まあなんか数学のワークとかもいいんで、5分だけです。5分勉強でいいんで、やってごらん。何ができるって。単語だったら5分でみんな何個覚えられるって。数学のワークだったら何問解けるってやってごらん。で、それやって、まあこのぐらいできるんだと把握してください。思ったより多分できます。数としては。まあ、数学難しい問題だったらね、一問も解き終わんないと思うんですけど、計算問題とかだったら別に10問ぐらいいけると思うし、普通に。英単語も5分あれば、まあ、5個とか10個覚えられます。頑張れば、集中すれば。いけると。で、じゃあもう一個やってほしいのが、まあ、みんなツイッターとか、歌とかは動画でもいいんですけど、できればツイッターとかもしやってる方、インスタとかでもいいです。タイマーをピッてつけて、今から例えば、なんかやっててね、ちょっと1時間、2時間ぶりにスマホをいじりますと。なるよね。その時に、じゃあちょっとツイッターチェックしようと思ったり、インスタチェックしようとかって思った時に、タイマーをスイッチを入れてからチェックしてください。それは時間気にしなくていいです。タイマーをピッてして。で、ツイッターを、まあ、ザッピングって言わない？なんか見るじゃない？片手見て。を見て、一通り満足する時ありますよね。はぁ、オッケーみたいな。そのオッケーってなったらタイマー止めてみてください。どのぐらい経ってるか。まあ、一人よりけりなんですけど、結構経ってます。思ったよりも時間取られます。こういうのも。まあ、スマホとか見るだけでもね。だから何が言いたいかっていうと、じゃあみんながね、動画を見てて休憩時間見ましたと、もう一本見たいなって言っちゃいますよね、概要欄から。行った時に、まあ、5分の動画だとしますと、まあ、5分だし、いっかと思うんですよ。短いから。今の動画みんな短く作ってるから、割とね。まあ、それが10分以上で広告つけてるかもしれないけど、まあ、10分でも5分でもいいんだけど、それを見た時に、この5分あったら、あれ私英単語何個覚えられるんじゃないっていう風に思ってほしいの。で、それでも火がつかない方もいると思うんだけど、逆に考えたら、その5分無駄にした瞬間に、他の子はその5分で英単語何個か覚えてるかもしれないんだよ。置いてかれるわけだ、その差が生まれると。まあ、ちょっと嫌な言い方をしてますけど、そのぐらいの覚悟をそろそろ持っていかないと、ずるずる言ったらずるずる受験勉強、ずるずる勉強ずっとなっちゃうんだよね。で、ずるずる言った結果、ずるずる言った結果が出てくるわけよ。言ったのがおかしい？ずるずるやった結果、そう、結果としても、ずるずるやってしまったがゆえの合格不合格が出てくるわけ。結果としてね。だから、そのメリハリはつかないとかどうしたらいいですかとか言われるんですけど、ものは考えようなんです。そう、その5分とか、冒頭1分見てもらいましたけど、時間は長いんです、本当は。ただ、違うものとか楽しいものとか、自分が興味あるものにやってる時は短く感じるんです。嫌いな先生といる10分長いでしょ？好きな人、好きな友達といる10分早いでしょ？それの違いと同じです。そう。だから、ぜひ、みんなにとって時間は平等に配られてるの。さあ、その時間をどう使うかっていうのがすごく大事なので、一回ちょっとね、考えるきっかけになってもらえたら嬉しいです。